日本のタヌキっていうタイトルなんですけれども、非常にですね、その身近な動物なんですけれども、その歌詞がですね、非常になんか科学的なことが結構入っててですね、私たちから聞いててもですね、非常に面白いなと思ああ、いそまうす。ですか。で、あと、タヌキは、普通の動物で皆さんにもですね、馴染みがある方だと思うんですけれども、帯広畜産大学の先生が2015年にですね、日本のタヌキは固有種であるっていうことをですね、発表しまして、そういう意味でもですね、やっぱり日本のタヌキっていうのは馴染みが、やっぱり私にとっても馴染みのある動物かなと思います。また、ネズミでもですね、やっぱり同じような研究をですね、していかないといけないなとあ、なるほ思ってまど。すので、この歌を選びました。はい。それではお聞きください。NHK 教育テレビで放送された何でも Q より、築俊明さんで日本のたぬき。築俊明さんで日本のたぬきでした。トーキングビズ松尾堂。